兵庫県立大学の減災復興政策研究科の室崎と言います。日本にはその地震を起こす活断層って断層がたくさんあるんですよね。たくさん。ただその断層がいつも動いてるわけではなくて、多くの断層は1000年とか2000年に1回動くんです。で、小さな地震はたくさん起きていて、でそれは阪神大震災が起きた当時は東京東の方でたくさん起きていて、この西っていうかこの神戸とか兵庫県でほとんど起きていなかった。でだからみんなは神戸は地震が起きないところ起きないというふうに思い込んでいたんですよね。ところが突然この神戸の真下にある断層が動いてしまって、でその、地震でいうととても大きなエネルギー、マグニチュードっていうんですけど、マグニチュードのやはりその、7.3 という、かなり日本で大きな直下型の地震が起きて、汗だけの海向こうに叱らせたてくる。僕の名前は石田博之と言います。日本の神戸出身です。職業はミュージシャンをやってるんですけれども、音楽活動でプロフェッショナルとしてやりながら防災士という資格も取って、歌を通して防災のメッセージを皆さんに伝えると、そういう活動もしています。でなんでそういう活動をしたかっていうと、そもそものきっかけは阪神淡路大震災、1995年の1月17日に僕は当時中学生だったんですけど、その時に経験して、で多くの人たちに助けてもらった、で多くの人たちがボランティアをしたっていう、そういうことがすごく心に残って、いつかは自分もそういうことに関わりたいなというふうに思ったのがきっかけで、で音楽の活動をスタートした時、最初からその震災のことを伝える、で防災のことを伝えるっていうことを歌の中にテーマとして盛り込んでました。で、その活動をずっとプロテスでやってきたんですけど、特にその防災っていうことが大事だっていうことを強く感じたのが東日本大震災が起きた時。できたらこれちゃんと出てくるから後でお願いします。私はですね、音楽をプロでやろうと思ったきっかけは阪神淡路大震災でした。で神戸市の長田区というところで被災しました。最初に出会ったのが2017年で、そこで意気投合して、2018年から本格的に活動をスタートしたので、今でちょうど2年ですね。ブルームワークスっていうのは名前がその、自分たちで作った言葉なんですけど、ブルームっていうのにみんなの笑顔の花が咲いてるっていう、そういうイメージを持ってるんですね。皆さんに笑顔になってもらうためのワークスっていうのは研究。残念ながら現実今のところの音楽やっていて防災にも力を入れているっていう、そういうミュージシャンは多分ほとんどいない。1995年の朝の5時46分というまだ真っ暗な中で空が少しパッとこう青くなるって輝くような状況が起きて、で今度はゴーという地響きが遠くから聞こえてくるような形で、でドーンと下から突き上げられて、神戸の人は大体ベッドに寝てる人は全部こう持ち上げられて、その当時はその高速道路っていう道路がたくさんあって、
でそれはしっかり耐震の計算をしているので大丈夫だというのを思って、その時に日本のその地震とかそういう土木の防災をやってる人は、日本はしっかり研究もしているし技術のレベルも高いので、日本ではああいう高速道路が倒れることはないんだと言ってた。その高速道路がバタッと倒れてしまったということだね。高速道路も倒れるし、それからその、5階建て6階建ての鉄筋コンクリートの建物も倒れるっていう。で鉄道の線路も、これは他の地震が起きた時もそうですけど、まず横の力を受けるとこうぐにゃっと曲がってしまう。だからこうまっすぐ取ってたものがこうカーブをするようなこう形でなってしまいますから、列車がやっぱり通れなくて、走ってる電車はそのこう鉄道が曲がったところでみんな脱線をするという形。例えば日本の古い住宅は全部屋根に瓦を積んでるんですけど、地震が来ると瓦がザッと降りて建物が軽くなって壊れないようになってたんですけど、ただやっぱりそのどんどんその日本の社会近代化していくと、まず屋根瓦は落ちないようにこのきちっと固定釘でくっつけてしまってるので、だからただ阪神の時の経験から言ってこう屋根の瓦が重かったので、瓦はとても軽くする、あるいは瓦を乗せていない住宅がとてもたくさん増えました。まだ明け方だったので布団の中にいたんですけど、なぜだか分かんないんですけど、不思議だなって思った瞬間にドーンっていう激しい揺れが来て、それぐらい経験したことのない揺れでびっくりしましたね。揺れが収まってからも体がもうびっくりしてしまって、うまく動かないというか、しばらくはそうですね、情報を調べたかったんですけど、でも電気とガスが止まっちゃってたんで、その時はもう本当に何の情報を知る手段もなくて、今みたいに SNS もないですし、こう何が起きたのかがさっぱり分かんない。フォードタワー。でも学校自体は多分10日間ぐらいは休みになってたかなと、結構もう本当に混乱してたので、その間は学校が休みになってて、でその間に自分たちにできることを考えようって言って、生徒会の役員のメンバーだけが集まって、あと生徒会担当の先生と一緒に会議をして、でその中でいろんな自分たちにできることをアイデア出して、でボランティア活動をスタートしました。下からドーンと突き上げられるような、最初は爆弾が落ちたんじゃないかなと。でみんなでこう外に出て、で外では車を盗難するときにビーという音が鳴る車が多かったんですね。今も多いかもしれないですけど、いろんなところでビーという音が出て、で地震やで、ああ地震あったやなと思って、そこでは気づいたんですけど、うわって思ったの時に、一番初めに何を思ったかというと、その自分が住んでたところの近くにおばあちゃんがいるということなんですよ。で親父と、僕のお父さん親父と一緒に車があったので、車から20分ぐらいのところにこうあって行ったんですけど、行けない。もうそれこそ道自体がひび割れになっているところもありますし、電柱が倒れているところもある。でもう一つ怖いのはガスです。ガス爆発で、長田っていうところまではだいたい20分ぐらい、でもそこに行くまでに4時間かかりました。真っ暗で
火災がいろんなところで発生しているので真っ暗な空に赤く真っ暗な空が赤く輝いているんですよね。その自然の力というのは我々が想像した以上に大きくなる危険性があるので、そういう大きな地震が起きた時に絶対壊れないかと言われると、それは言い切れない。私たちの、例えば地震について言うとどういう危険性があるか、あるいはその私たちが住んでいる建物にどういう危険性があるか、やはり危険性があるということと同時に、その建物でいうと耐震技術で壊れないための技術開発という、それはもうとても難しいことです。人間の心というのはとても大切で、やっぱりその地震で受けた傷というのはそんなにすぐにはなくならないと思うんですよね。まさにその自然科学と社会科学が一緒になってその地震対策をするという、もっともっとそういう人間の心の研究をする人たちのがこういう防災に加わってくることがとても大切だと思います。25年前あんだけしんどい経験をしたのに忘れる時だってあるから、忘れないようにしないと、でも災害は来ちゃうから、楽しいものを通じてみんなの中に織り込んでいく、すると防災のメッセージになるじゃないか、一番の防災のメッセージになるような気がする。絶対にまた笑顔で会いましょうっていうのはプロミス、約束してるわけですね。何があっても絶対無事でいてね、命を大切にしてねっていう、そういう思いから言ってます。その地震をなくすこととか津波をなくすことはできないけれども、何があっても自分の命を守ることができればまた会えるから、だからそのためにできることを一緒に考えてやりましょうねっていう、そういうメッセージです。プロはずっと生きていくんだ、何があっても生きていくんだ、笑顔で会いましょう、笑顔で会いましょう、悲しい、みんな絶対にまた笑顔で会いましょう、ありがとう。